ここが伊達の本拠、すり上げ原。竜が住むとされていますが、まことでしょうか。ふまよ、わしに勝利を支えてみせ。この総竜人、あんたに破れるかね。やるやる。総竜人を仕掛けると、正宗様、あの者には少々荷が勝ちそうませんか。政宗様は拙者が守る。調子に乗ってると分かるだろう。抜けられはしねえ。珍しいな、お前にしては乗り気じゃねえか。政宗様、ここはこらえ時でございます。さすがにマジになってきたぜ。
誰か分かってんのか？何人たりとも政宗様には近づけさせはしねえ。盗んだ軍馬で走り出すぜ。竜が炎を吹いている。これが総竜神。我らを葬り去る竜か。ここを通すわけにはいかねえな。てめえの相手はこの片倉小十郎だぜ。この小十郎、伊達に見えて呼ばれてはいねえ。やはりいいものだ、真剣勝負。向き合う瞬間、命の重さが俺の剣を震わせる。どうせなら何かに命をかけて血を流す。ゼロ、あんぱやってんじゃねえぞ。悪いが俺に迷いはねえぜ。五条にあだなす逆賊、打ち果たしてまいれ。死ぬ覚悟はできた。だが死ぬと思ったことは一度もない。生クラなんかじゃこの俺は切れねえ。小十郎、熱くなりすぎるな。クールにいけよ。竜の右目だ。独眼竜の右目がいるぞ。聞こえてくるぜ。チッ、あ
暴よ。引け小次郎。準備は万全だぜ。
様に立てつく度胸は認めるか。所詮は馬の骨、傭兵よ。重郎がお供いたします。オーケー、気合い入れてついてこいよ。お行儀の悪いお客様のお仕事だ。逃げるぜ。右目の裏に血を引き放がな。仕方ねえのぞ。死は誰にでも訪れる。この渇きあんたに癒してくれるんだよ。悪いが俺に迷いはねえぜ。暗闇の中に光が一つ、それだけが俺の正気をつなぐため。ギブアップなんて言うんじゃねえぜ。この勝負一回限りってのが惜しいじゃねえか。どうせなら何かに命を懸けて血を流せ。フーマが押されとるようじゃが、気のせいか。ぶっ殺す。